ハイタイ、皆さん元気ですか？今日はちょっと皆さんは7時だと思うんですけど、私は今日朝早くに来て収録しています。まなちゃんと一緒に。なぜかというと、ずっと和光鶴川小学校という学校の平和ガイドをしてるんですけど、その打ち合わせが今日夜の7時から入っちゃったので、それで今日は収録となりました。よろしくお願いします。はい、3月25日ですが、今日また素敵なゲストをお招きしました。それは私の親戚なんですけど、小さい頃からもうずっと尊敬してるというか親戚の兄さんでずっと尊敬してて、小さい頃も優しくてかっこよくて大好きだったので、よしお兄さんのお嫁さんになるとか言ってたみたいですなれなかったですけど、今日はゲストにお招きできました。おはようございます。おはようございます。はい、すいません、自己紹介を。はい、自己紹介お願いします。今知恵の方からよしお兄さんという話があったんですが実はお父様とそうそう、いとこ、私いとこなんですから、私の実際はおじさんなんですよ、うん、おじさん、ま、これで、ま、親戚ということなんですが、ですから今そうですね、今昭和16年生まれですので、若干82歳です。82歳に見えないんですよ、本当に若いですよね。で、実はま、なんでかと言いますと、私が遠駒みたいに思われてるんですが、実はそうではないんです、うん、私が情報を得てるのはもっぱら新聞ですがね、新聞見ると細かく書かれてるんですよ。それで気になったのは、これはちょっと気になるなということで投稿してると、それが積み重なって今に来ているわけです。投稿もすごい面白くて、なんかなんていうんですかね、コラム欄みたいな、コラムっていうのが、その風刺が効いた言葉がすごいいつも面白くて、面白いなと思ったら吉尾兄さんの投稿だったりしています。はい、今言ってるのは川柳ですね。川柳っていうの、結局伝えたいもんですから、まあ口下手なもんで、なるべく短い言葉でやりたいと、そういうことで川柳など、あとは400文字に詰めるという努力をして、今80歳ちょっと過ぎたと思いますねすごいんですもん、本当に。頭もすごくいいの、頭もいいので、なんかすごいんです。私は前に、ずっと前に、私浦添で育ったんですね。浦添で小さい頃から育って、で大学ぐらいまで、最初はヤフソっていうところに住んでて、ちっちゃい時はで、もう本当にもう周りの近所の子どもたちとみんなと一緒にもう遊び回っていました。豚小屋もあったんですよね、ヤフソに。豚小屋と教会があって、で日曜日は教会にいつも行って、お菓子を、お話か、牧師さんうまかったので楽しいお話聞いてお菓子を食べるっていう。そして豚小屋を通ったら時々豚に追っかけられたりとかするような、のどかな子供時代で、川も流れてたんですよ、ヤフソに。川も、川もね、川でも遊んだりして、本当にヤフソですね、ヤフソ27番地。それでその大浦添は上地で遊んだりも、パルコのところの遊んだりしたし、浦添は中西小学校、引っ越したので浦添中学校で、あーちゃんに住んだんですけど、だから浦添はもう故郷なので、今宜野湾も故郷だし、だから浦添とっても心配で、前軍港のこともあって、軍港この上市をなんか軍港にするっていうのを聞いて驚いて、私は手だこホールで行われたなんか浦添軍港について考えるっていうところ行ったんですね。して松本市長が出てきて、なんか松本市長は浦添のその上地を守るって言って立候補して当選したので応援してたんですけど、なんか
急に軍港4人だったので驚いて、その説明会に行ったら、なんか結局なんかあの市民からいろいろ質問が出たけど、なんかあの粛々と、もう苦渋の決断だ、よく政治家が言う苦渋の決断ですっていうことで納得できなかったんですけど、その時会場で手を挙げた人がいて、私は後ろの方にいたんですけど、挙げてこう法律をもとにこれはおかしいじゃないですかっていう人がいて、よく見たらよしお兄さんだったということがありました。はい、いましたよね、その時。あ、いましたね。ちょっともうちょっと前に行けますか、そうなるべく近くに。あの、まあ、軍港に関してはね、うん、考えてみたら24、5年ずっと気にしてるんですよ、うんうん、でだから軍港というよりもあの西海岸、西海岸あそこをね、自然を守るべきじゃないのかなと、うん、それで今なんて言うんですかね、私も含めて私と市民がどうしてもわからないのがね、いくつかあるんですよ。一つは、なんで浦添に持ってくるんですかと。うん、そうすると、なぜ浦添に持ってくる、浦添市長は、いや、浦添にとってはみんなデメリットですと。何もプラスにはならないんだが、デメリット権益として、あ、だから私は苦渋の決断をしましたと。そうそう、苦渋の決断っていうのは私は覚えてる。そんなものの決め方があるのかなということで、あの問いたばし立たしてるんですよ。そうするとはっきりしてることは、2000年か2001年かな、このギーマ市長と小長那覇市長で稲嶺県知事がね、三者で決めたことがあるんですよ。それは浦添ギーマ市長からの提案なんです。でそれを了解した浦添市長 は何と言ったかというと、今の浦添埠頭を大きくして、うん、そこの一角に軍港を持ってくると、うん、そうするとそうすれば、国防衛設長はあの何ていうかね、その拡大するための補助金を出しますと。でそれが補助金、一回目がパルコシティなんですよ。あるいは軍港を呼ぶために防衛市長がお金を出して埋め立てしたんです、うんうん、で2番目は次はあっちに、ホテル用地とか砂浜を作ると。うわ、人工の作る。で今一番の問題は、はい、ここがこっち側に私が持ちましょうか、はい、こっち側が ここがね、うん、今の浦添埠頭なんですよ。ここが、うん、はい、しかし防波堤ができるとここまでが浦添埠頭になるから軍港が入ってもいいと、うん、こういう仕組みなんですね、うん、しかし今言われているのは、なんで浦添に来るかというんじゃなくて、浦添を容認するという根拠は何ですかというふうな、問いかけ方をさせて、そして答えていると。いうなれば、現在持っている機能の維持ですと。じゃあ維持であればどこでもいいのかと。だから浦添市民はずっと今でも、なんで浦添に持ってこなくちゃいけないんですかということは全然理解してないんですよ。だから理解できないですね。はっきり言って、もし住民投票をやるのであれば絶対に反対が多くなる。で住民投票した方がいいですね。松本市長もね、3期目当選した時にはそれ分かってるもんですから、西海岸の自然保護は絶対ですと条件をつけて当選してるんですよ。ですから彼が今まで南側案というのを主張してきました。浦添案として、これははっきり言って騙しですね、うん、いわゆる軍港は民港に邪魔されずに広いところで作りたいから、あのパルコシティまでの補助金出したんですよ。だからそのまんまへというのはもうずっと、これは義務市長もはっきり新聞で言ってます。8年して戻ったんじゃないかと。だから当然なんですよ。ですからなんでそこまでやるのかな、うん、そういう言い方して
市民をなんかたぶらかすといったらちょっと公平ですが、うんこうね、こう騙すというか騙す、まあ、ちょっとそれもどうかと思うんだが、とにかくじゃあなぜかといったら、彼がやってる施策の中に基地をやる軍港移転を容認した自治体に出す再編交付金、これは彼は投資してから一回も拒否したことないんです。全部受け入れて消防施設とかなんとか作っていったわけですよね。だから彼がもしそれを破ってやれば補助金の適正化に関する法律ということで、彼は四季なトンネル の容疑者たちみたいに国からやるペナルティー課されるわけですよ。法律違反になる。だから彼としてはもう拒否はできない、そういう状況に来て、だから今小田瀬市民は悩んでると思いますよ、どうすればいいのかね。本当ですね。もういつもなんか思うのは、沖縄の場合沖縄の嘉手納町もだし、まあ、宜野湾も伊江島とかもそうですけど、もう防衛省とか その補助金とか交付金、もうこういうのがいつもついてくるというか、それがもう大きな、なんていうか本当に雨と鞭のような、なんかいつも大変だなと思います。それと今上地の方ですけどね、私はオーラ湾の辺野古ブルーの仲間がいて、そしてまたこのいろいろダイバーさん、ダイバーの資格を持っている人もいっぱいいて、その友達がこの浦添の海に潜ったら、もう本当にサンゴが素晴らしくて、浦添宜野湾このところですね、海は本当に素晴らしいよって、こういう浦添市宜野湾市で都市部にこんなサンゴがあるっていうのは普通ありえないし、すごいことだって。そして今世界中が気候変動で、オーストラリアのグレートバリアリーフが世界でも有名なサンゴの場所なんですけど、そこも気候変動の地球温暖化の影響を受けて白化現象、ブリーチングって言うんですけど、白化現象でサンゴが死んだり、世界中そういう現象が起こってる中で、宜野湾とか浦添はいろいろ、宜野湾も湧水、この土地から流れる水、そういうもので気候変動の影響を防いで元気だそうです。だから本当にこれはもう私たちというか世界自然遺産になるようなものだと思うので、守っていくべきだと私は思いますね。本当に都市地区っていうかね、那覇とか、浦添、宜野湾港行くと、浦添を除くと大概 10% ぐらいなんですね、サンゴがある海域は、10% 陸から 400m ぐらいのところをこう測るんですがね、そうすると浦添の西海岸は50から60ぐらいあるんですよ。半分はもうサンゴなんですね。そんなところを埋めるということだから、もう本当にそれがなんで権益になるかというのが全然わからない、わかりませんね、本当にわからない。大浦湾もそうだし、この浦添の方も全然もったいないですよね。とにかくでそれとやっぱりもう一つ一番気にしてるのは、今浦添市がやらんといかないのは、軍港移転にパタパタするんじゃなくて、金座をいかに早く返すかと。そうすると、これはね、ぽつりぽつり沖縄市も倉庫群は受け入れますというのが全部受け入れるわけじゃないんですよ。で、金座が帰るのは軍港が帰るからじゃなくて、倉庫群が全部移転すると、完了したらやりますと。そしてもう一つ、海外移転が済んだら全部やりますと。だからいつ帰るかわからんのにやる得意なパターンだ。民工整備というかね、海岸は市民や県民が利用するのが一番いいんですよ、なんで富裕層だけにやるのかと。そう私はちょっとよその市町村のことあんまり悪く言いたくないんですが、女村の海岸
あれ、あっち全部ホテルになってますよね。うわ、ということは村民が自由にやってもいいんだが、なかなか行ける雰囲気じゃないんですよね、うん、なんか前私たちもよく行きましたよ、うんうんうん、今は行けませんよ。行けない、そういう状況になる。富裕層の一部の人に、うん、アジアの富裕層っていうんですかね、そこの一部の人にやるんじゃなくてやっぱり浦添っていうのはいろんな企業を誘致する、考えるより考える、その前に市民が行こえる、住んでいてよかったという街にすることが一番なんですね。今浦添が一番足りないのは、うん、顔がない、顔やる都市としてメインのところがないんですよ。ああ顔顔すると あ, のあそこをね、金座跡地を開発することは、はい、浦添市の顔を作ればいいわけですよ。あそうです、ね、ということはみんなが集まるところ、うん、いい場所ですよね、はい、最高に。で、うん、そのためにはその計画ができて初めてある海岸はどうするかというのができるわけですよね。で今の考えは金座が帰らない前提で土地がもらえばいいということでずっと浦添を埋め立ててきたんですよ。あその延長線上にあるわけ。あそれ埋め立ててきたんですよね、ずっとね。ずっとだからあの私が上地にあの前行った時に遊びに行ったらね、あのおじさんがなんかこうタコ取りをして上がってきたおじさんがいて、このなんてザルみたいなのにいっぱい持ってたから、あたくさん取れたよねおじさんって言ったら、今取れたけどね、前はもっといっぱい取れたんだよって。この埋め立てとか軍港の問題が起きて、なんかもう本当にどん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 少なくなってるんだよっていうおじさんが、昔から泳いでるおじさんが言ってたんですよ。ということはやっぱり自然の生態系、そこに宿する生物たちにしたら、もうとってもどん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 住みにくくなってるっていうことですよね。浦添はやる平坦な土地を全部軍用地に接収されたもんだから、やる沖縄電力も埋め立てました。それから、あそこなんていうかね、那覇卸商組合かな、うんうん、あの卸問屋がある、うんうん、あそこも埋め立てました、うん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 、それから入り島、はい、うん、あの、はい、いろんな工場とか火葬場いろいろありますよね、はい、そこも全部埋め立った、うん、そうですか。というのはう、ね、やっぱりね、日常的に住んでる場所じゃないもんだから、うんうんうん、なかなか気づかないんですよね。そうですよね、そういうところが狙われるっていうか。あのちょっとそろそろちょっとですね、あのコマーシャルの時間に入るので、じゃあここであの吉兄さんからリクエストのあった私も大好きな曲を流したいと思います。テネシーワルツ、どれでした、はい、パティページパティページどうぞ。パティページちょっと覚えられない。パティページ私はあんまり英語は分からないんですが、ただ、Still my 恋人を奪われたという、うん、私、ね、恋人を、そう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 涙が出るぐらいいいですね。そう恋人を奪われるその友達にですよね。 Still my なんとか、そうそうそう Still my sweetheart、 なんかこう本当にみたいな、この曲がこうゆったりと素敵な曲、物悲しい物がね、それなのに内容はね本当に衝撃的なという内容です。また皆さんもじっくり聞いてみてくださいね。はい、ではあの入っていきます。またあのそれであの本当に素敵な、私も小さい頃遊んだし、あの子供たちが遊ぶ場所だったし、私の兄なんかはこう友達と遊びに行ってね、その岩のその上地の海のところにある岩に登って遊んでたら、そのこうどんどん潮が満ってきて帰れなくなったということで警察とかいろいろ捜索願いが出て、もうあの後でお母さんに怒られたっていう話は兄がしたり、本当に子供たちにあの本当に遊び場であり、で今もあの港川小学校とか、あの子供たちがその自由学習とか夏休みの学習とかで、はい、あのお母さんや、ね、お父さんと一緒にその研究をしたり、あの水に慣れ親しみ海をあの愛する場所になってるんですね。
私たちとしては本当に守りたいし、また大山守嗣さんたち、若者たちがまた一生懸命守る運動もして、浦添の美術館でその展示会もしてて、うん、そしたらもう素敵な写真がいっぱいあって、はいはい、本当にみんなに愛されてみんな守りたいんだなって思ったんですけど、どうやったら守れるのかしらね。私は守る方法というのは明確だと思うんですね、うんはい、言うなれば今はね、なんていうかな、間接民主主義というかね、代表がですから市長あるいは市議会議員もう皆さんに対してね、しっかり有権者が言うことなんですよ。そうですね、うん、去ったうるま市石川の、はい、あれが成功したというのは、あ、はいはいはい、まあ、要求が一緒だったというような話よりも、6月の県議選を控えてこれに反対すると落ちるんだなと、いわゆる有権者が絶対落とすぞという意思をね、ひしひしと感じるから、はい、ずっと言ったんですよ、うんうん、ですから去った3期目の、市長選挙、これは市議選と一緒なんですよね。だから本当は良くない。その時に軍港の話はほとんど市議の皆さんで軍港やった話をやった人一人もいないですよ。みんな西海岸開発ということでカムフラージュして、あの市長候補の入江さんだけが軍港派、しかし市長選挙というのは軍港だけで決まるんじゃないから結果的に負けたんですよね。本当に結城さん素晴らしい方ですよね。私も彼女見てて本当に子どもたち、そして女性のため、お母さんのため、そして教育とかその自然を守るとかも一貫してもう美しいだけじゃなくて心も美しく本当に凛としてて応援してました、うん、本当ですね。じゃあ声を上げるっていうことですね。もう黙ってない、声を上げるということと必ず関係する議員がいるんじゃないですか、うんうん、はいはい、積極的にね守ってくださいと、もうそうじゃないと今、うん、浦添市と市議会が今一生懸命やってるのは雇用を生み出す、うん、ということだけで、はい、何万年かかってできた海をねあっという間に潰そうというわけですから、うん、これはどの市民に聞いてもですね、埋め立てていいよという人はいないんですよ。ああ、やっぱりみんな守りたいっていう、はい、そうですよね。私覚えてるんですよ、最初の松本市長が出た時の1期目にもうみんな市民が一緒になって、もうこの浦添の海は守るんだって言って、熱気がありましたよね。ありましたね。すごいね、みんなが一緒になって、なんか今のうるま市すごいその勢いを感じてて、もうとにかく自然の家、少年の家のところ、人々が住んでるそばには作らせないと、ミサイル基地は作らせないっていう思いがすごい、私も行ってきたんですよ、石川会館に20日の日に。もうすごい熱気でしたね、本当に。子供から若者から、おじいちゃんおばあちゃんから、みんなついついて、おばあちゃんたちももうあんなとこ本当に夜にね来て本当に感動しました。まあ、ね、世界的にはこの何て言うんですかね、ロシア見ても有権者がなかなか、うん、その声を発せ、うん、投票できない、公表ができないという中で、そうそうそう、日本ではまだまだね投票でもってできるから、だから投票率 50% なんていうのはダメですよ。そうなんですよ、やっぱりね、8割9割ぐらいいって、そう、うん、で市民がというのは、市民は投票しても結果は全然関係ないんじゃないかという意識が強いと思うんですよね。だから投票すると同時に、その立候補した皆さん、当選した皆さんに対してもやっぱり厳しく当たっていくということを続けていけばね、絶対に可能だと思いますよ。ああ、素晴らしい言葉でした。言葉です、本当に。だから私は今議会が、宜野湾議会も、私も今日終わったら議会に行くんですけど、議会があります、浦添でも豊見城でもどこでもやってますので、ぜひ無料で見れますので、無料でってもちろんだけど行って見れますので、議会の傍聴もどんどんしてほしいし、今吉尾兄さんが言ったように、どんどん議員にとか声を上げたり
市長に行ったりとか、どんどん市民が声を出していくって本当に大切だと思います。もう6月の県議選挙に向けて、うんうんうん、各議員も動いてますからね、うん、ですから自分が支持しようとする議員のところにも行って、うん、よろしくと頑張りましょうと、うん、こうやっていけばいいと思うんですよ。そうなんですよ。今簡単に言うと日本全国すごい投票率低くて30、東京の次その区の選挙でも 30% とか低いところあるんですけど、そうなると結局その3割のもう少ない人のこの気持ちがでこう政策が決まっていく、して政治が決まっていくってなっちゃうんですよね。だから今のところ若い人たちが行かない、そしたら若い人の声が反映されない政治になってしまうので、皆さん本当に政治は暮らしなので関心を持ってほしいと思います。本当に吉尾兄さんが今力強く言ったように、はい、そうですよね。で最後はどう国の予算というのにみんないろいろ不満があると思うんですよね。これを正すのはやっぱり選挙でしかないんですよ。そうですよね。日本は間違いなくそれでできますからね、うん、本当に声を上げられるって、私もね今いろんなスタンディングして PFAS 汚染の反対のスタンディング毎週土曜日やってます。そしてガザのスタンディングを 毎週火曜日那覇でやってますけど、私はやりながら無関心で通り過ぎる人もいっぱいいますけど、でも声をかけてくれる人もいたりするときに思うんです。自分たちは声を上げられる、でも Facebook とかに声を上げただけで逮捕される人たちもいる。だから声を上げられる私たちがもっと自分たちの足元、そして世界のことをやっぱり平和のためにやっぱり声を上げるっていうのは大切だなというふうに思います。じゃあここで歌を歌って、吉田さんからまたリクエストになったゲット素敵な歌ですよね。いいですね、うん、海捨てて豊さん、尊敬する海捨てて豊さんの歌をゲットを歌って、そしてコマーシャルありますね。では皆さんも一緒に私がサンレレで演奏しますので一緒に歌ってください。ゲット、あ、早い、ゲットを揺れて花咲けば夏の便りは南風、緑は燃える、ウーディーズのふるさとの夏、ゲット白い花のかんざし、村の外れの石垣に手に取る人も今はいない。ふるさとの夏。マブリの丘の祈りの歌に、夏の真昼は青い空。誓いのことは今も新たな。ふるさとの夏、海はまぶしい、県の岬に寄せくる波は変わらねど、変わる果てない浮世の情け、ふるさとの夏。6月23日待たず、ゲットの花散りました。長い長い煙となびく、ふるさとの夏。香れよ香れ、ゲットの
海の花心、変わらぬ命、変わらぬ心、ふるさとの夏、ふるさとの夏。はい、ではコマーシャルです。ちょっとコマーシャル行った手で、うん、はい、はい、じゃあと何分ぐらいですか。今11分なので、うん、30分ぐらい前に終わりにします、ね、はい、はいはい、OK です。はい、じゃあ、はい、最後のパートですね。はい、どうぞ。はい、本当にこのあのさっき言ったように浦添市民でやっぱり自分のふるさとの海を守りたいっていう思いはすごい強いと思うんですね。私のまた尊敬するミュージシャン、あの真夜中深夜さん、本名は大城信也さんと言いますが、あの真夜中信也さんはずっとこの浦添軍港に対して反対をしていて、で私は覚えてるのは何度かこの海見寺のあのところに行って、あの信也さんが歌を歌ったんですね。私は一緒にそこに行って信也さんと歌ったんですけど、その信也さんもすごい、もうあの浦添のこの、 あの浦添を守りたいという思いが強くて、あのずっと歌い続け、そしてあの集会を持ったりして、それから前は信也さん元気な時はデモ行進もして、浦添軍港を守るぞっていうあのデモ行進もしていました。今はちょっとあの脳梗塞でちょっとあの倒れたのでリハビリをして歌えるようになりましたが、その前みたいに元気に歩いたりはできないので、あのできないんですけど、私そのあの浦添軍港をめぐっての説明会の、さっき話した小堀に行った時に、あの私今でも覚えてるのは、信也さん近くに座ってて、信也さん何度も手を挙げてたんですよ、質問したいって言って手をもうずっと挙げてたのに絶対あの指名されなくて、私は本当にどうしてやってないのかなって思ったんですけど、その何日か後に信也さん倒れたんですよ、脳梗塞で。だから本当に自分の思いはいっぱいあるのに訴えることができないっていうこともすごいこうフラストレーションっていうか、とっても悔しかったんじゃないかなと今でも覚えています。はい、でこれからじゃあ私たちがやっていくこと、みんなであの吉お兄さんもやり続けるんですよね、ずっと。そうね、うん、僕らが情報、まあ、国とか県市町村がこうやってることを、まあ、議会とか新聞でしかはっきりわからないんですね。まあ、テレビとかラジオもあるんだが、スッと言って細かく何だったかというのがちょっと分かりにくいもんだから、新聞でこうチェックしていくんですよね。で私は新聞は有料では一つですが、隣からもらうのが一つということで二つは見てるんですね素晴らしい。一日遅れでもらうんですが、うん、そうすることによって微妙にこう違うんですね。で新聞でも必ずあの正確じゃないんですよね。いつでしたかね、あの宮古沖でヘリコプターが落ちましたよ。落ちました。そして、はい、10日後に遺体が5つあると、この記事の中にね、はっきり、あの米兵のですよね。いや米兵が亡くなった時じゃない。違う違う、日本の、あ日本の海上保安庁かな。あ、はいはいはい、で自衛隊がちょっとわからないですが、うん、あのなんていうの、死体一人は救出したと、で死亡、船で死亡を確認した、あ残りはね救出を、残り4体の救出は、はいはい、とおかしいんですよね。とかも海の中にいて、うん、もう死んでるの間違いないのに、うん、救出というね、うん、言葉を使ってるわけですよ、新聞社が、うんうん、はあ、これおかしいなと、うん、ただおかしいんじゃと思いながらもどう新聞に書いていいか分からずに、うんうん、こう今来たんですよね。だからなんというかね、あまりにもなんと新聞社のね
こともあんまりこう信用もできない部分もあるんですよ。あ、そう、あのつまり 100% 信じてはいけないっていうことですね。そうですね、うん、本当に私も感じる時あります。私もこの前あの新聞社の記事の中にあの10月7日にそのあのハマスが残虐な行為、赤ちゃん殺して、そういうこと書いてあって、それはあのデマだったっていうのはもう CNN も謝罪したり、あのいろんなメディアがあれは間違っていたっていうのを流していたのに、それをまた新聞に載っていたので、私はすぐ電話しました、うん、電話しておかしいですよって、今あの謝罪文も載ってるのにこれまた今ここの新聞で流すんですかって言ったんですけどね。だからそういうあの今吉尾兄さんが言った 100% ではないっていう、このクリティカルティンキングとか言うんですけど、批判的に読むっていう姿勢はとても大切だと思います。あの名古屋のねアブか、あそこに、はいはい、あ覚えてます、墜落しましたよね、はいはいはい、墜落、あれ絶対墜落でしたよね、墜落だね、そう、機体がこうね不時着というからね、そうそうそう、おかしいんじゃないかと、うん、で知り合いの人に頼んで星条旗、あのマリンの広報誌がある、それ見たらちゃんとあの英語で言う何間違いなく墜落の、うん、クラッシュですよね、クラッシュ、うん、クラッシュなのに、日本だけがマスコミも含めて一社だけかな、新報だけ、新報社だ、墜落はや、あとはみんな不時着だって、あのオスプレイはねこう前、うん、前も、うん、あの飛行機としてなんてプロペラ機としては着陸できないんですよ、地面にこの羽が当たるから。あ、それでヘリコプター、しかしアブに落ちてるのは前向いてるんですよね、だからあれは間違いなく着水する話じゃなくてあの墜落してしまった、墜落、うん、あれは誰の目から見ても墜落っていう感じでしたよね。だから私もびっくりしたんですけど、不時着水でしたっていう形のだからあのただあのインターネットみたいな場所であの名前もなくただ載せてるっていうところで、あの本当にインターネットの中っていうのは嘘もいっぱいあるんですよ、真実に基づかないのだから、そこの出元のわからないものっていうのは本当に怖くて、うん、しっかりとしたどこの新聞社がどこのこの研究者がとか、その発信してる人がはっきりしてるっていうのを確かめないといけないので、インターネットは特にオンラインは気をつけてほしいと思います。本当に正しい出所なのかって、あの嘘を名乗ったり、その人じゃないのにあのそのなんていうのか、乗っ取ってやったりというのもあるので気をつけてほしいですし、新聞社はだから今みたいにおかしいと思ったら電話をしたりメールを送ったりしておかしいですよっていうあの言えますし、向こうはもし間違ったら私たちが訴えることもできるので、その辺でやっぱり新聞は信頼できますよね。そうですね、うん、だから今2社読んでますよって言って、私も今2社沖縄タイムズと琉球新報を読んでいます。やっぱり一つの事実でも新聞社によって表現の仕方が違ったり、やっぱりどこの同じ出来事があっても違う場所から取材をしてきたり違う人に聞いたりっていうのがあるので、すごい面白いです。だからやっぱりそういう新聞は読んだ方がいいし、私はまた今山口県から出ている長州新聞、あの小さい新聞なんですけど、それも世界の情勢とか日本全国あの山口県のもやりますけど、その世界のものもいっぱい載るので素晴らしい新聞だなと思って、それも撮っています。じゃあいつも新聞を読むっていうことですね、まず新聞、うん、あのしっかりと確認できるからね、うん、確認。まだちゃん読んでますか？そうですね、朝出社してちょっとライトくらい、なんか宜野湾市のニュースとかと、うん、ちょっと時間がないので、うん、では見るんですけど、でもぜひぜひ ね、やっぱりあのやっぱりこういう吉尾さんがしっかり読んで、うん、あの私前吉尾さんの切り抜きをもらったことがあって、新聞を切り抜いて、うん、大切なものっていうところ、やっぱりそういうところで日々もう毎日毎日もう勉強するから、やっぱり知識がいっぱい入っていくんだなってすごく、うん、最近の新聞投稿したのでね、気になったのがあるんですよ、はい、あの私としては西海岸の開発というのは軍港の倍民港が埋めるわけですよ、うん、だから軍港だけじゃなくて民港も自然破壊ですよと、
いうことで締めたんだが、見出しがね、西海岸は軍港だけにしてくれと。いや、そういうふうに見出しがついてるわけですよ。もちろんね、私は文章の中で、民港も破壊する。やる。もう市長はね、軍港、西海岸を守るというのであれば、もう民港、軍港、今の民港のところに軍港を移す以外ないんじゃないのということを聞いただけなんですよね。うん、そして締めとしては、やっぱり民間のもう自然破壊ですよということを訴えたいんだが、その前の方のちょっとしたところを取り違えて、見出しがね、西海岸は軍港だけにと、軍港推進者みたいにこう書かれてるわけですよ。だから、ああ、そういう読み方もあるんだなと。あ、なんか怖いですね、本当に。ある意味本当にメディアの力っていうのはすごいので、だからそういうやっぱりあの、やっぱり皆さんに勧めたいのは、やっぱりあの今マナちゃんは朝目を通すよって言ったけど、ぜひあの今紙でも見れるんですけど、あのインターネットでオンラインの購読もできるし、ぜひぜひ見てほしいです。記者の素晴らしい記者団たちがあのもう本当に駆けずり回ってこうあっちこっち歩いて取材して書いたの素晴らしいと思います。あ、本当だ、今これですね、今話してたあの投稿したもの、浦添復興は軍港だけにっていうこのあのその最後の部分が、西海岸の自然を破壊するのは軍港だけではなく、防衛省予算で計画されている西海岸における民港開発も大きな自然破壊であることを訴えたいっていう、これが訴えたいことですよね。それの、 あの見出しが、浦添不当は軍港だけにっていうのは、こうかけ離れてるように思いますね。私としては、市長はもう再選交付金を受け取っているので、今更辞めることは捕まりますんでね、だからそれできないんだろうと思って書いたつもりなんだが、まあ下足らずなんですね。だからこういうやり方も良くない、反省してます。自分自身なんか、でも最後に見出しもつけたら、それも見てもらうのがいいかもしれないですね、これから投稿する人見たら。はい、それとあのいろんなこうあの集会、今沖縄大変なんですけど、私あの戦風っていうあの三上千恵監督、三上千恵ちゃんはお友達なので、まあ、千恵ちゃんの記者会見も、記者会見じゃない、監督挨拶もあるっていうので、あの行ってきたんです、23日土曜日の日に。そしたらあのその出演してる、あこの映画に出てくるあの石垣で、あのこの基地をこう 軍隊を許さないあのおばあたちの会っていうあって、山里節子さんっていう方がいるんですけど、その方もあのサプライズでお見えになってて、だったんですけど、その映画見ると本当に石垣、与那国、石垣、波照間、こう宮古、あのもう全部こう本当に基地がどんどん拡大して、この島のとっても素晴らしいところ、石垣だったら表だけ、そしてあの与那国だったら南牧場っていうとっても綺麗なところ、そこ、そういうところをあの削って山を切り開き、そこに作られてるんですね。そしてミサイルとかがもう運ばれていくんですよ。私ももう与那国では2年間、石垣では3年間小学校の先生として働いたので、ああ子どもたちと自転車で走ったとこだとかも映画見ながらとっても悲しくなりました。本当にあの先島の、本当でも阿波の山後ろ、あっち側から上から見ると全部穴ぼこですよ。ああこの、あの基地、このやるヘリパッド岩を取った後ね、でこれがセメントに行くなら、私も今のところみんな海に入ってますからね、埋め立ての、はい、埋め立てですね、あの大原湾の
本当に大浦はもう素晴らしい自然がいっぱいで、たくさんの生物がもう5300種以上の、はい、あ、もうあの子たちは大丈夫なのかなと。本当に絶滅危惧種も200種以上ですよね。だからあそこはいわゆる新基地ということだけにみんな目が向いてるんですが、うん、あのミドルムさんが嘆いていましたよね。もうやられたと。だって仮設工事ということで2か年かかる仮設工事をね。仮設というのは日本語で言えばまた取り除くということですが、取らない、取り除かないと思うんですよね。うん、だからですね、そういうあれだけでもうそこに船がもう常時15隻ぐらいいるって言うんですね。今後はそうなるともうあの海は死んでしまいますよ。そうですよね。メダロさんはもう死んだと言ってるんですよ。うん、本当に前このそのたくさんのこう仮設工事の場所とか作られる前、私たちあの辺野古ブルーのカヌーのメンバーでこう行った時に、本当にそこに船を止めたり、あ、船で、あのカヤックを止めたりしたんですけど、そしたら本当にいろんな動物が、魚、ちっちゃい魚とか、うん、あのいろんな住んでるんですよ。だからとっても楽しくて、あの本当に自然の宝庫という、あの吉川秀樹教授がハワイの世界自然遺産の海に匹敵する小さいけれど本当にこう生物のゆりかごのような素晴らしいとこだって言ってて、もう本当に胸がもう見るたびにこの護岸がこう伸びていくのを見るたびにもとっても胸が本当に痛いですね。アメリカ の海洋学者のキャサリン、うん、ミュージックミュージックさ ん, ミュージックさん、彼女が言ってましたよ。バリアフリーよりも本当にいいんじゃないですかと、うん、グレートバリアリーフ、あのビジャ川ですか、うん、あれがこう水が冷たい水が流れてくるから、そうだと。そうそうそう、山のね、山だから水が来る。今工事はこれを向きを変えようとしてるわけですよね。そうするともう自然が変わっていくと。そうだから自然を変えて、ね、名護は絶対にね、名護市としてあそこを守らんといかんはずだからね。本当にもう沖縄みんなで、名護の人も沖縄の人も世界中の人で、世界自然遺産みんなの宝物だから、みんなで守らないといけないと思います。 なんとかホープって言って、希望の、希望の海、ホープストップスポット、ホープスポット、うん、日本で一つだけですよね、うん、そこだけ、うん、本当に。だからもう本当にこの浦添宜野湾の海も、そしてあの大浦湾も絶対守りたいですよね。私たちだけのものじゃないんですよ ね、 そうですね。これから今いる子どもたち、そしてこれから未来生まれてくる子どもたち、みんなの宝物だと思うんですよね。私たちが勝手にやっていいものかって本当に思います。そろそろじゃ時間なんですけど、最後になんかあのメッセージとかあったらお願いします。やっぱりどうしてもね、ふるさとというのはあの私たちがこう生活していく中で、ふるさとというのは心に残るものなんですよね。そうすると今の沖縄で何がふるさとになるかといえばね、各市町村にある自然とか、もちろん建物もありますよ。それ以外にやっぱり自然でしょうね。子供なんていうのは遊んだことがあるのがいい記憶に残るんですよね。綺麗なうちで美味しいの食べたというだけではないんですよね。だからそういう意味では、だって日本中から沖縄に来るっていうのは自然の海を求めて来るんですよ。そうです、山がたくさんあるからね、うん、そうすると我々は山は見たこと大してもない、しかし海だけはある。でその海を守るにはやっぱり、ね、県も本腰入れて守らんといかんと思いますね。砂がね、今砂をどんどん取ってる、沖縄では 取り放題なんですよね、うん、そうすると砂の中にしかいない魚が、これがねどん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 減っていくんですよ。そうなんだ。本当にじゃあ自然を守るための条例とかしっかり作って、この海を守っていく、はい、自然を守っていくっていうことが求められるっていうことですね。そういう地上を我々立てるし、また、うん、選挙守っていけばいいと。はい、皆さん今年は県議選の時であります。しっかりとあのみんなで考えて選挙にも行きましょう。よしお兄さん、今日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。比嘉よしおさんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとう、はい、お疲れ様でした。まなちゃん、ありがとうね。助かりました。